セノと綾香ってどっちが強い？いやまあ、綾香じゃね、さすがに。セノはとにかく、ハマれば強いけど、そのハマる状況を作り出すのが結構大変だし、まあ、そこだね。セノはね、どっちかというとタイマン寄りだな。めっちゃ強いモンスター、一匹。なんかボス、なんかいるじゃん。螺旋にいる、半永久としてマトレックスとか、マグーケンキーとか、そういう、体力多い単体ボス相手にタイマン勝負仕掛けるときにめっちゃ強い。ただ探索とかだと基本こんな感じでオーバーキルだしな。まあまあな感じで、まあ火力出すだけなら全然ライデン将軍でいいじゃんけって私も思うからな。あ、そうだ、生物溢れてんだわ。